はい、シューチャンネルのシューです。今日は夜勤明けで、今午後のね3時なんですけど、ちょっと遅めの、お昼ご飯を食べて帰ろうかと思います。今日はですね、ちょっと山の方まで、来ていまして、場所はね3号線の大島交差点の手前、パーミーフォーミーっていう雑貨屋さんの向かい側にあるね、霧の屋という筑後うどんのお店に来ました。このお店ねなんか30周年みたいですね。ちょこちょこ来るんですけど、筑後うどんね独特の、コシのない食感とね、ここは特におばんざいというか、ちょっとした惣菜も食べ放題で置いてくれてるんで、すごく重宝します。とりあえず今日はカレーうどんか肉うどん食べようと思うんですけど、帰りねちょっと夜勤明けでラーメン屋さんもあったんですけどね、でももうちょっとねラーメン食べるような年じゃなくなってきたんで、ちょっと胃が疲れてたりとか体疲れてるときはね、優しい味が恋しくなります。じゃあ今からちょっと食べてきますんで、美味しくいただきましょう。はい、ごちそうさまでした。無難に美味しいですね。うどんの特徴としてはですね、コシのない、どちらかというと柔らかくてねさらっといけるうどんです。巻きのうどんみたいにね、柔らかいからといって増えるわけではなくて、特にね、麺は筑後うどんそのもので、スープがね、出汁がよく効いてて美味しかったです。またね、肉はホロホロと崩れるタイプの肉で、甘辛く煮てあるのでそれとね、スープが混じって、独特のねあの肉うどんの甘辛い美味しい、スープで、お腹いっぱいいただけました。お惣菜はね、9種類ほど、漬物を中心に、ポテトサラダなのかなあれね、ポテサラとかですね、あと野菜のコールスローみたいなやつ、あとね出汁を取った後の昆布で作る、佃煮とか、あと季節によってはね、今夏なんでキュウリのね、浅漬けみたいな感じの出てますけど、茄子を使ったね、油で炒めて、お酢で味を締めたものとかいろいろ並んでます。赤ちゃんうどんっていって小さいお子さんにはね、無料で、小さなうどんがついてくるので家族連れにも優しいですね。お昼時とかはね結構並ぶんで、時間をちょっとずらすとね、スッと入れて、ゆっくり食べられると思います。あとさすがやめっていう感じなんですけど、お茶がね美味しいんですよね。ここね一応機械では出てくるお茶なんですけど手で入れたわけじゃなくてね、多分粉茶も入れての味なんでしょうけど、下手に自宅で飲むお茶とかそこら辺のお店で出てくるお茶とはちょっと一線を画した美味しさがあります。甘み、渋み、ね、苦みとですねバランスよく、ついついねここに来ると 4,5 杯ゆっくり飲んじゃって、うどん食べた後も、僕なんかは、漬物をですねいただきながらお茶を 1,2 杯飲んでごちそうさまということでお腹がパンパンになっちゃうという感じですね。はい、筑後うどん、食べたことない方はね、好き嫌い分かれるかもしれませんけど一度は食べてみてください。そもそもですね八女、久留米、筑後、含むですね、筑後地方っていうのは昔から小麦の生産が盛んで、粉物文化が発達した地域なのでね、私が知ってるだけでもじゃがまんって言ってじゃがいもをそのまま、小麦の皮で包んだものとかですね、あとホタル揚げだとか、あといろいろなものがね、粉物で、文化が発達してるみたいです。非常に美味しいのでね、こちらに来た際はただねやっぱり、炭水化物多めなんで太っちゃいますけどね。はい、それではですね、
以上、今日は、場所もう一回言いましょうかね、大島交差点ですね、3号線の、手前ハミフォーミ居酒屋さんの向かい側にある筑後、うどんの金の屋さんで、肉うどんをいただきました。美味しかったです。はい、それでは以上しゅうチャンネルからでした。どうも。